今日はふるさとを合唱しましょう。じゃあ田中くん、伴奏お願いね。はい。田中がピアノ弾けるなんて意外だよな。ああ、小さい頃に習っていたらしい。待て、暗い、暗いぞこのふるさと。単調にアレンジされている。ウサギやコブナはおろか、あの頃の我が家ももうない。荒廃しきったふるさとだ。すまん、田中、今日はケダルさん2倍キャンペーン中なんだ。よくわかんないけど、なるほど。